はい、こんばんは、こんにちは。プレイステーション4版のディアブロ3。数日空いちゃったんですけどね、報酬クエストの方やっていこうと思います。とりあえず、大聖堂レベル2、呪われた中庭の方ね、行きましょう。ですね、Xbox One 版のね、ディビジョンの方ね、遊んでてね、プレイステーション4は久々ですね。とりあえずやっていきましょう。バレッバレッバレッと。そんなことはできない。行こう。おっと。フィーバー、フィーバー。足りない。とんでもないことになってるぞ。ゴー。数日前までね。まだ使えない。ゾーンが足りない。トーメント5をやったんですけどね、ちょっとな数日ぶりなんでね、難易度1個ね落としてねやっていこうと思います。とりあえず報酬クエストの方は、まあ敵よりも、まあとりあえずどんどん進んでいく感じですけど、場所が違ったみたいですね。戻りましょう。まあ、ここ倒してから行こうか。 OK、まあ、ここだな。ここのどっかにあるんだな。まあとりあえずビール飲みながらのんびりとやっていきましょう。お、もう出たぞ、矢印がチェック。ここです。違う。じゃあこっち側回るってこと。わお。あ、あとですね、フレンドさんからいろいろ届いてんですよね。未鑑定、これも鑑定しましょう。どうだ、ブリザード・キアノン。なんか片言で感じで。あとこれは何でしょう、闇のかな、ブラッドソン。結構それ系が出ますね。あと未鑑定、これはジャンと、いらねえなー。まあいい、行きましょう。パレットゴー、落として。あと今の目標的なものは、とりあえずゴブリン、ゴブリン倒してポータルと無視していけるのは無視していけよ。ポータル出してですね、なんか本当にレアドロップみたいな感じでゴブリン倒したときにポータルが出るみたいなんですけどね、そのポータルの中に入ると、とらわれのなんちゃらっていうね、アイテムを落とすみたいで、そのアイテムがね、なんかお金をね、すごいフィーバーする、敵倒したときに落とすお金がフィーバーしやすいみたいなね、そんな感じみたいです。まあ、それを狙ってるのもあるしね。まあそんな感じでゆるくまったりとねやっていきます。王が必要だ。闇が待っているぞ。ゴー、どんどん行くよ。まだ使えない。もう着きそうだね。この下だね。復讐ついた。ここですね。まあタレットを置いて置いて置いて、オープン。100体倒すか。オッケー。よろしくお願いします。まだ使えない。復讐なめ。ゴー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 。アリ。ゴー。ゾーンが足りない。いけるか。ゴー。ゴー。全然なんか足りそうもないぞ。敵がいなければ復讐の雨のやつも回復しないし、あと、あ、もういったね。目標数達成しました。 OK、 フィニッシュ。ボーナステストも出ましたね。とりあえずアイテム確認して、オープン、オープン。得意なもなしね。
よし、じゃあ帰ろう。じゃあ帰ったついでに鍛冶屋さんに行って、そっちの方で装備の分解しましょう。どこだっけ。ハロー、もう全部分解じゃんみたいな。これもいらない。これはちょっと取っとこう。これもいらない。間違った。これもいらない。この結婚指輪だけ置いとこう。と、チェスト。OK。指輪を。これ。OK。ほいじゃあまあね、どんどん行きましょう。2個目ですね、2個目。王家の墓。スケルトンキング、倒していきましょう。いや、行こう。レッツムーブ。あとまあこうね、青ネームとエリートっていうのかな、その辺の敵はね倒していこうと思います。で、他は無視できる敵は無視していきたいな、そんな感じに思ってますね。この辺無視していけるかな。いけるね、行こう。ちょっと生かしてくれ。ああ、いけないか。先に生かしてもらおう。オープン、ゴー。エリート出てこいよ。あとウホホ多いとね、ゴブリンちゃんもっといっぱい倒したいな。ゴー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 、生かしてくれ。よし、目的地到着ですね。いるか、エリート。エリートいないな。OK。はい、これでボス戦ですね。トーメント1個落としたんで、比較的楽に倒せそうな気はしますけどね。OK。タレットをチェック。カモン。スタンバイ。オッケー。ゴー。落ちろ。あれ。オッケー。ゴー。オッケー。一瞬で倒すぞね。ゴー。いけるぞ。で、ペット大集合。オッケー、終わった。一瞬です。オープン。で、戻らなければ。トーメント1個下げるだけでこんなに楽になるんだね。次はですね、何行こうか。これ行こう。もしかしたら紫の敵が倒せるかもしれない。紫の敵を倒すと、先に行こう。これチェックして、来たね。こいつがね、なんかの器を落とすんですよね。その器を入手すると、最初のアクト1のとこで、ポータル挑戦できるんですね。で、そのポータルから、まだ使えない。ヘルファイアアミュレットっていうね、これは外れですね。ヘルファイアアミュレットっていうアイテムが作り出されるんですけど、それが、いろいろランダムでね、今つけてるかな、つけてるよね。パッシブスキルがつくんですよね。パッシブスキルっていうのは通常4つかその辺ぐらいしか装備できないんだけど、それを1個つけれることができるってことでね、結構いいんじゃないでしょうかみたいな。おっと来たね。ちょっと生かして、ちょっと動かして、エリートはやってくよ。いやだ、ゴー。倒した？ただ見える敵がむしゃらに撃ってるだけだから。OK。じゃあ、来ましたね、ボス。ボスじゃないか。最近の足跡。ちょっとめんどくさいね。レベル2まで行って、レベル2の敵を全部倒せたからね。ここの敵は無視しても OK なんだけど、エリートだけは倒していきますよ。あと、ウホイは最優先でね。あとこれも取ってきます。イエー、攻撃速度プラス 25%。
静かに行かせてくれ。エリート発見、こいつはやってくよ。あれやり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 、ゴー、フェニッシュ。特に何も出ることなくね。いないよ。緑のね、レアがね、ちょっと欲しいな。オッケー。じゃあ、ここです。ここの敵を全部殲滅っていうオーダーなんで、やっていきましょう。確保。経験値25%。いいね。オッケー。わ、このレーザーがね、鬱陶しいんでね、結構死にます。鬱陶しいな。オッケー。ゾウが足りない。結構手こずってんのこいつね。ゴー。やばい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 。オッケー。いい感じ。ほいじゃ行こう。まだ使えない。ゴー。ちょっと道が細くて見にくいな。おっと宝箱発見。オープン。結構宝箱からも。レジェンダリーが出たりするんだよね。オッケー、もうカウントダウン入ってるね。残り10体です。昨日までだっけ、昨日までディビジョンがねやってたんですけど、それもなんかこのディアブロ3みたいにドロップアイテムが茶柱が立ってね、いい感じでしたよ。よし、オッケー、クリアしてね。オッケーオッケー、行こう、帰ろう。はいはいはい。まあそろそろね、手荷物が鬱陶しいんで、今回Thanks。で残り何個だ、残り2つね。どんどん行きましょう。だからこう周回するときはトーメント4ぐらいが現状ではちょうどいいのかな。オッケー。行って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 。ゴー。オッケー。100体倒しましょう。このディアブロの何がいいかって、この何も考えずね遊べるのがなんか気楽でいいよねみたいなね。オッケー、どんどん行こう。ボスエネミーもそのうち出てくるのか、100体倒した暁にはみたいな感じなのか。あ、矢印出ましたね。ということは普通に行けば行けそうだな。こっちか。まだ使えない。行きましょう。像が足りない。オッケー、近いな。でちょうど残り30体だから、まだ使えない、ちょうどいいんじゃん。あり、あり、いいね。テンペラちゃんもっと頑張って。オッケー、残り5匹ちょうどいいね。わわわわ、おっと宝箱発見、開けていこう。オープン。まだ使えない。ゴー。だから案外無視してもこれがあったから、案外ね100体無難に倒せる感じだったのね。オープン。特にすごいのも出ることもなく到着。お前だな、よろしく。一瞬で終わらせるよ。Thanks。帰ろう。Yeah。
ビール 500ml を飲み終わるのが早いか、ここを終わらせるのが早いか。ああ、いい感じだね。ちょうど100体だから結構時間かかりそうだね。おっと、ボス戦はもう到着か。よろしく。それはできない。行くぜ。 Go Thanks。 あと敵と倒すだけか。ゾウが足りない。やべえ、だるい。ああ、このゾンビ関連倒してるとアクト1、まあ今アクト1なんだけど、懐かしいな。ちょうど先週ウィズでウィザードをね、ちょっとね一から始めてみて、現在レベル20までいってるとこでね。まだ使えない。ノーノーノーが必要だ。ゴー。まあ結構今ダメた感じにやってるけどね、さっきの爆風でも結構ね、アクト5だとね結構やばいですよね。せいや、いくよテンペラちゃん。おう、あ、もう終わったのか。君の働きに報わねばなるまい。いや、これこの地の仕事。Thanks。じゃ早速開けていこう。もう一個。イエー。メイス？メイスいりますみたいな。チェック。あ、わかった。従者君よね。うん、いいね。OK。なんか。なんか良さげだな。ソケット1個開いてたしね。付けさせてもいいんだけど。あは。いい考えだ。本当に？信じるよ。分解しちゃうんだからね。分解しちゃう。で、なんだ？所持品で、この辺だっけ？あー、これ手に入れたんだね。金目石。新商品が入ってるよ。オッケー。じゃあ、早速なんで金目石のとこ行こっか。で、あの、氷属性の攻撃の、なんかね、良くなるね。囚われのなんちゃらってのが欲しいかなと思ってるんで。グレーターリフトをやっていこうかな。どうなんだろう。レベル選択で、ここまで来てんだよね。最高記録が。24まで行ってんだけど、まあ、あんまきついの嫌だから、22ぐらいにしとこう。よろしくお願いします。あんまりね、見てないんで、攻略系あんま見る人じゃないんで分かってないんですけど、ある程度ランク上げないと、レジェンダリージェムのね、レベル上げっていうかね、あまりよろしくないみたいですね。なんかもう最近失敗ばっかり全然ね、上がってないんだけど、まだお目当てのやつが出てないんでね。オッケー。いい感じ。ガンガン行きましょう。いやー。オッケー、無駄にやっちゃった。まだ使えない。ちょっと感覚が違うな。ちょっと他のゲームやってくると感覚がね、ちょっと変わっちゃいますね。ゴー。イエー。どんどんエリート出てくれよ。ゾウが足りない。行こう。わお。オッケー。あれ、タルト。これは無理だ。あぶう。あれあれ。オッケー。あれ。
もっと敵来てもいいのよ。オープン。ちょっと雑魚いな。まだ使えない。でまたトーナメントじゃなくてトーメント5になると結構ボス戦がねきついんですよね。結構即死にすることが多くなっちゃうんで、まあこの辺のトーメント4ぐらいの難易度をちゃっちゃっちゃっと攻略していくのが一番。おっとパラゴン、よよよよ、ゴー、天ぷらちゃん、イエーイ。ボボボボ、危ない危ない危ない。まあでも楽しいからいいけどね。言うても何やっても楽しいね。オッケー、何クールダウン大幅でも行き止まりなのよね。はい、 26% です。残り12分。まあそこまでかかりそうもないな。闇が待っているぞ。だから早いとこね、うおーい出てこないかな。早くなんかお金フィーバーのやつ倒したいよ。で、あのセカンドキャラのウィザードを作って思ったっていうか感じたっていうか知ったのは、他のキャラクターでもこのパラゴンレベルとかね、この辺引き継ぎだし、倉庫の方も引き継ぎだし、鍛冶屋さんも引き継ぎだしね。結構セカンド以降のキャラクターも育てやすい感じになってる感じでね。王が必要だ。行き止まりじゃねえか。もうこのデーモンハンターだと本当にあのシューティングゲームやってる感じなんだけど、まあウィザードもそうだったけど、また文句とかだと変わるんだろうね。ね、フレンドさんがクルセイダーだっけ、なんか反射ダメージがすっげえ楽しいってこと言っててね、まあ、なかなかタイミング合わなくて一緒に遊ぶことできないですけど、あとプラスもちょっとプレセッションプラスも切れてるんだよね。まあいつでもすぐ契約できるんでいいんだけどね。 OK、40%。静かだな。まあ現状だとね、ディアブロ3より、まあ、Xbox One 版の方のね、あのフォールアウトの方を進めていかなきゃいけないんだけどね。 DLC が3つ発表になったんで、そっちの方もやっていきたいと思いますしね。なんかこのクリアするのがもったいなくて、なかなか進められないでサブクエストばっかりやってたんですけど、ようやくね決心がついて、まあ、クリアだけとりあえずしちゃおうってことでね、話進めてるとこですね。だけど攻略とか見てないんで、まだ使えない。お前いつまでそこでウロウロしてんだって言った。おっと死んじゃった感じですけどね。びっくりしたな今の。おっしゃ、まだ使えない。デモンハンターちゃんのこのソフティーな、死ぬ時は早いからね。ゾーンが足りない。オッケー。まあスキルの方も
なんかビルドとかよく言われたりとかしてるけどね、現状のスキル回しが一番簡単でやりやすいんでこれやってますけど、もしかしたらねいいビルドがあったりするのかなと思ったりするけどね。効率じゃなく楽しければいいって感じだしね。オッケー、おっと 63%、 面白いか。オッケー、じゃあ次行きましょう。チェック、うわめっちゃ早い。ゴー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 。あーちちちち、まだ使えない、もちろん。あと、おっとエリート発見。あれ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 、気持ちいいね。本当にこのナタラ装備が出始めてからだからね、この復讐の雨の連打っていうのは。まだ使えない。溜まって撃って、敵に当たったらまっすぐ溜まるからそれで撃って。いいね。ハロー。OK。いい感じ。まだ使えない。闇が待っているぞ。憎悪が足りない。まあそんなんで、明日も絶賛ね、お仕事なんで、これが終わったらとりあえずね、まだ使えない、報酬確認して配信は終わるつもりです。 Go。 多いな敵が。Yeah、 特にレア敵も出ることもなく、こんな少なかったっけエリート。OK、 あと 20%。OK、もっとなんかエリート来てくれよ。おっと来た、久々タレット置く感じ。 Go。 一瞬で終わったね。 85% です。まだ使えない。ムベムベ、イエー、いい感じで出てくれるといいけどね。なんだかんだ言いつつも、どこで見るんだっけ。これで、これでいいのか。これか。違うな。レジェンダリーのジェムが、そろそろ10個ぐらいなってるんですよね。未だにその囚われしなんちゃらってのが出てなくて。まだ使えない。 OK、 栄光あれ。恐怖が貴様を裏切る。うん、行き止まりか。はい、じゃあ次行きますね。じゃあここでいよいよボスですね。リフトガーディアンが。 OK、 ここで来るのか。HP の振り半端ねえぞ。 OK、今しかダメね。わかった。終わってからにする。ああ、このグレ、このリフト、リフト中は無理なんだ。逃げろ逃げろ。イエー。オッケー。もう時間の問題だな。エリートちゃん来ていいのよ。そろそろタレット設置して本気モード。オッケー、よろしくお願いします。あれあれあれ、いい。ゴー。フィニッシュ。オッ
Okay, thanks. Yeah, yeah, yeah. もう持てない。あらば。靴、なんだって。でもこれが持てないのはいい兆候だよ。報酬獲得しろ。確認しろ。ね、何入手したんです？これ？アップグレード成功率 100% なのは分かってるけど、リソース消費時に与えるダメージが3秒間 0.5% 増加する。微妙じゃのう。しかも今どれも装備してないっていうね。まあこれエンフォーサー、あ、これとこ、イエーイイエー。ああ、これはアメリトだけか、使えるのが。イエー。もう持てない。これもいっぱいだもんな。ですね、アメリトが、今何装備してんの？ああ、じゃあヘルファイアアメリトにやりますか。その前にこれ、鑑定。イエー。はあ、ああ。これも鑑定。イエー。うん。で？ああ、あ、これか、今出たの。結構いいんじゃない？へえ。まあまあ、そんな感じでね。戻らなければ。一回戻って、オレックに報告前に、軽くガチャるか。現状ではベルトが開いてるんですよね。だからナターリアは、ちょっと待ってね、ナターリアはもう6セット発動してるんで、略奪ベルトがないのか。だからセット装備的にこれでも完成してる感はあるんですよね。まあでも余ってるんで、このおばちゃんですよね。ヘルトラッパー、うん、矢筒でもなんか、なんか緑色でもいいんだよ。分賃には持ってこいじゃない。え？そろそろ来るな。カモン。ノー。ジャキーンって来てよ。来たー。うーん。まあ、攻撃力下がるけど。ダメだな。それは買えない。まあ、こんな感じでね、雑ですけど、よし、じゃあ今回はねこの辺で終わりにしたいと思います。まあこの後終わる前に一回ここのとこ入って、さっきのね拾えなかったアイテムを回収して終わる感じですけどね。はい、お疲れ様でした。ありがとうございました。